月20日からボートレース芦屋で SG 第26回オーシャンカップが始まります。宇内さん、はい、まあ、やっぱり夏の SG といえばオーシャンカップですからね。そうですね、はい、はい、で今回はなんとタイトルにもありますように、はい、福岡支部のゲストをお招きいたしまして、素晴らしい、もうキュンキュンするような、もう本当にオーシャンカップが待ち遠しいっていうような番組をお届けしようと思います。なるほど、まあ、ほぼキュンキュンという方もいらっしゃいますけどね。それではご紹介いたしましょう。今日のゲストはこちらの皆さんです。よろしくお願いします。お願いします。お願いします。誰がほぼや。いやいや、ほぼや。本当にキュンキュンするようなメンバーに登場していただきましたので、それではご紹介いたしましょう、はい、まずはですね、オーシャンカップは2年連続8回目の出場、篠崎元志選手です。お願いします。お願いします。お願いします。さあ続いては2年連続4回目の出場、西山貴弘選手です。イエーイ。お願いいたします。なんかから元気ですね。そして2年ぶり6回目の出場となります、篠崎仁選手です。お願いします。お願いします。そして最後はこの方、花を添えていただきましょう。3年ぶり3回目、小野聖奈選手です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。今日はこの福岡支部オールスターズということで、はい、よろしいですよね、オールスターって言って。ちょっと誰も誰か喋らんか。誰か喋ろう。あれ、ひとし選手起きてます？起きてますよ。あ、よかったよかったよかった、起きてるんだ。トゲな顔パンパンにしてから、お前起きとんか、お前その顔で。大丈夫です。まずはちょっと皆さんにはもう半年、今年も過ぎましたんで、はい、今年の前半を振り返っていただきたいと思いますけれども、はい、まあ、篠崎元志選手は2021年ここまでっていうのはどう振り返りますか？ダメですね。やっぱり G1SG でやっぱちょっと全く結果残せてないので、そんな姿は仁志選手にはどんな風に映ってますか？かなりこう苦しんでる姿はちょっと最近は、はい、多く見えてますね、はい。まあ、でもそういう時だからこそ西山選手の明るい存在がちょっと癒しになったりってことはあるんでしょうか？ならない。あれよ、癒しだろうがよ。なんだ、もう顔を覆っちゃったもん。いや、なん、びっくりしました。癒しにはならない。おい、ないお前、なんだ、笑いすぎだろお前。どう見ても癒しだろお前。西山選手とね、元志選手は一気しか違わないわけですけど、お互いでこう、はい、なんか調子が悪いとかいう、そういう話をしたりするのかなと思うんですけど、今の感じだとしない雰囲気ですか？しないですね。元志選手的には、はい、まあ、あいつに話してももうどうにもならんみたいな。いや、別に相談することはないです。あ、相談することはない。はい、教えてほしい情報はないってことですね。情報特に、まあ、こういう時どうしてるみたいな相談をする相手として西山選手はという。はい、別にそういう対象ではないです。西山さん、はい、だいぶ言われてますが、いや本当ですよ、こっちのもこっちのセリフですよ、話すことがないんですか？あ、こっちもこっちで元志さんに聞きたいことなんかないと。あ、ナイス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 。ただでも、あの、丘の上ではっていうところでは、本当福岡支部ってすごくアットホームですよね。そうですね、本当に、先日のオールスター知らせてもらった時も、うん、すごく仲が良くて、はい、本当いつも仲良しなイメージです、うん。それこそそれぞれの先輩っていうのはどんなイメージなんですか？もうみんななんか個性的で面白いですね。絶対もう絶対お前面白いわけねえや、元井さんとか、お前面白いか、お前ずっと喋らんでボンって俺の絶対面白くねえと。いや、お酒飲んだら元井さん最高です。それはあるな。まあ、レース上ではそんな、なんか面白いことはみんな普通の人は言わないと思うんですけど。誰が異常者みたいな言い方してるか。普通だよ、あたいも普通なの。もう仁志さんは見てたら、
こう面白いことをちょっとボソって言ったりするんでめっちゃツボに入りますね。本橋さんは一番あのレース場とのギャップがあるかもしれないです。あのプライベートのオフの時。いやそれこそ本橋選手はもうイケメンっていうこの皆さんのこう見立てがもうイメージついちゃったから。すごいですよ。それも逆に困るっていうところもありますよね、本橋選手。全くないって言われたら嘘かもしれないですね。それはやっぱりもう出てきた時からやっぱり選手としての扱われ方がもうずっとそんな感じで来てる部分あるんで、その半年後に出たのが私よ、地獄だよ。そっから地獄、開会式も元市西山の順で出るのよ。なるほどね。まあだから僕がいるおかげで西山君もまたこう生えるじゃないですか。ギャップでね。それでね、僕が西山君ぐらい面白かったらもう西山君もう辛いでしょ、ね、やることないもんね。そしたらそうでしょ、バランスがね。俺の仕事まで西山君は2人いらないでしょ。まあ西山選手なんかはちょっと先ほどの話に戻るんですけども、はい、今年をちょっと振り返ってみて。そうですね、江戸川がでかかったですね。ピット離れが終わって携帯もらった時に、はい、あのおめでとうよりそのピット離れの動画が13件、あのいろんな人からブワーって送られてきてって、うんうん、でそれで気づいたんですよ。これ なんやこれみたいな、うん、いやその動画ないんですか。何それ見たいんだよ。あ、見たい。これ見えます今。西山くん6号艇展示ピットです。いい顔だな。ちゃんと見てる見てる。これガチで放送されたんです。え、これ大丈夫なやつ？いや、これがあの僕らの生配信でも映ってまして、で、まあ、西山映っとると。で、この時点で僕がもう、おい、西山これ出るんじゃねえか、出るんじゃねえかみたいなの言ってるんですよ。出そうですもんね。おい、西山出るんじゃねえか、これ。おい、おいって言ってたら、出たーみたいな感じで。これはひどい。ひどい。あれは怒られたりはしないんですか。江戸川の施工者さんからはクオカード10枚いただきました。もらったんだ。はい、最終日なぜか知らなくて10枚、もう本当ありがとうって言われて、最高だったよって言われて最終日に10枚くれたんですよ。だってすごいのはこんな面白いバズった動画があってからの G1 優勝っていうのが憎いじゃないですか、西山選手。はい、なんか乗ってましたねあの時は。いや、ノリノリでしたもんね。道中のレース内容もそうですけども、上向いてる感じがしてたらあれだから、なんですかね、ひとしがあのグランプリですセカンドまで来いよって言ったんですけどね、うん、最終日見たら一緒の総評乗ってないんですよ。あれどこ行ったんかなと思って。ひとし君だいぶ言われましたがどうですか、はい、振り返って。まあ要所要所賞金を上積みできてるので、まあそういった意味では、まあ、悪くない、いいのかなと思いますけどね、はい、どうですか今年も肩を並べそうですか西山選手とは年末に向けて。まあまあ、僕は多分大丈夫ですけど。なんだ僕は。ウイジさん、この間の博多の優勝見ました？見たよ、見ましたよ。あれ、4着5着の設定見ました？ごめんなさい、お金に絡まないところあんまり見ないので。そうでしょ、そうなんです。あれを見てほしいですよ、あの見にくい仕事を争いで。でもう同じタイムでゴールしたんですよ。あ、そしたらやっぱちょっとの差で等しが勝ってました。あら。一節間過ごしてるうちに、うん、なんかもう隣にいた時になんかこっちに負けたくないな、だけは負けたくないなって思い出して、どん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 先輩先輩だいぶ、ね、だいぶ先輩言ってみればね、それこそ順位だってどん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 西山選手が自分たちを追い抜いていったわけですからね、オールスターのファン投票の。あ、それはもう認めますよ、すごいですよ。ちょっと照れくさそうにしてるけど。ちょっと急に黙ったんですけど。何黙るとこ、ここ。いやー、やっとうとそんな時代も来たなと思いますよ。いや、面白だけだったら、うん、あの票はやっぱ取れないんですよ。うん、面白と、ね、やっぱ実力が伴ってるからこその
あの得票数だったと思いますけどね。小野選手は何といってもやはりレディースオールスターこれが大きいですよね。そうですね、嬉しかったです。去年ダメだって、まさかこう去年今年ですぐにリベンジできる機会っていうのが来るとは思わなかったんで、あのしかも地元だし、はい、ちょっと運命を感じましたね。ですよね。スタンドにお客さんも入ってたので、芦屋はウィニングランの時もすっごいみんな手振ってくれて、なんか、はい、感動しました。あ、まあ、やっぱりセイナが優勝してくれたりすると、やっぱ見ててね、こっちも本当嬉しいですよね。僕もまあグループ一緒で出てきた時からこうずっと一緒に練習したりとか、まあ、プライベートでも結構こう一緒にご飯行ったりしてる中なんで、でまあ目の前で見てきたんで、あの頑張ってるのセイナが、なんかこういう結果が出た時は本当になんか特別に嬉しいですね、僕は。はい、ありがとうございます。西山選手はそんな姿どうご覧になってますか、デビューしてからのここまで。いや、もうあのね、本当 レースも恋も貪欲なんで、早くあのタイトル取ったり、早くあと旦那捕まえろっていう話です。恋も貪欲なんですか、ね、そういう話聞きたい。恋も貪欲ですよ。もうご飯行っても店員さんの顔ずっと見てますもん。わー言って、やっぱり恋も握って攻める方ですか、小野選手は。そうですね。そうですね。今回は SG オーシャンカップということで、ちなみに去年のオーシャンカップをちょっと振り返っていきたいなと思いますが、まあ、西山選手はこうもうイヤイヤしてるかもしれないですけどもね、まあ、昨年は峰竜太選手が優勝しました。本当、まあ、ちょっとこれ福岡支部としてはね、1号艇に瓜生正史選手だったので、あ、僕はどっちも応援してません。あの誰でもいいなと思いました。俺じゃないからもうどうでもいいと。はい、もうどうでも、はい、終わってから帰ってビール飲みてなぐらい思えて。あの大ちゃんでしょ。はい、あのミネいいとこで止まるなこれ。わざと止めたまであるんじゃないかこれ。クオカードにしてプレゼントしましょうよ。はいはい、はい、わざとでしょ、はい、今の、はいはい、いやいやいや、今固まりましたよね。そうそう、西山選手が奪い返すんですよね、今度ね、取ってタイトル。いや、それは無理だから篠崎兄弟応援してるんだよ。応援してるわ。応援してる応援してる。篠崎兄弟応援してる。応援しちゃってるよ。そうなの。印象に残ってるオーシャンカップってあったりするのかどうかっていう。若松のオーシャン。はい、うん、松井さん違いましたっけ？松井選手もオーシャンカップ優勝してますね。菊池選手とかもそうですね。その時になんか海賊の格好してませんでした？したした。ああ。したしたした。あのクラブ。ボートもね、が似合いすぎてて、めっちゃかっこいい。もう松井さんが多分似合うなと思って。ひとし選手なんかありますか？僕、植木さんが優勝したやつですかね。はい、若松。若松な、生で準優から見に行ってたんです。はい、目の前で優勝されて、なんかうわすごいなと思った記憶が鮮明に残ってます。はい、それきっかけで選手になろうとご兄弟で思われたとか、そういうとこまで行くんですか？あ、多分もう兄ちゃんはその時にもうずっとなりたいって言ってて、僕はなんとなく小学生ぐらいで確かついていってただけだったと思うんですけど。へー、はい、元選手覚えてますか？はい、覚えてますよ。へー、どんな感じだったんですか？もうあのそれぐらいの時って結構あの九州であの SG とかやってる時はほとんど見に行ってましたね、現場に。あの唐津のグラチャンですかね、寺田千恵さんが女子で初の1号艇であの優勝戦乗った時とか、 7SG も唐津まで行って見に行って1マークのに登ってみてましたね。西山選手もうなずいてましたけど、
やはり若松のオーシャンカップっていうのはご覧になってたんですか、植木さんが優勝した時。いや僕それこそ その時の、最終日の9レースで、うん、藤原浩一さんが6号艇やったんですよ。はい、でそれで、前付け行ってまくったんですよ、今垣さんを1号艇の。それを見て、うん、選手になろうと思ったんですよ。へー、はい、その時の僕に映った藤丸さんはめちゃくちゃでかかったんですよ。で実際見たらって思いました。マジやめろ。これはカットやな。他の3人がリアクションしづらいし。マジやめろまで。それはカットやな。いやいや、使って、これ。これは使えん。ちょっと笑えんわ。あ、そう、あの今回のね、そのオーシャン行われる芦屋について聞きたいんですけど、はい、他の場と比べて何か違いがあるのかを聞きたいんですが、ちょっと水面がざわざわなるぐらいの、まあ、3メーターとか4メーターぐらいのなんかこうちょっと空中戦もしっかり動き出すぐらいの風が追い風吹くと、やっぱり1号艇とかはちょっとあれかなと思いますね。まあ、あとは水面大体穏やかなんで、うん、走りやすいのは走りやすいですけど、うん、じゃあ普段が走りやすい分、はい、その追い風が4メートルぐらい吹いてくるとちょっと荒れ模様になるっていう感じなんでしょうか。そうですね、あとスタートがむちゃくちゃ速くなるんです。あのピットの左のでっかい木があるんですよ、うん、うんうんうん、外にその木が揺れ出すと速いっつってから、もう昔からよう言われてるんですよ。面白い、そこを目安にしてるってことですか。じゃあその木の風の、はい、川上武さんが僕に言ってて、その5分後にフラングしました。はい、へこんでましたねその時は。それやっぱ木は大揺れしてたってことですか。大揺れしました、上がってって言いましたもん。木が揺れてますもんね。そしたら本人が揺れてました。はいかはい言って実は芦屋だとこれぐらいからもうチャンスになるよとか、はい、そういうのがあったら教えていただきたいんですよね。意外に追い風のそのさっき言った 2,3 メーター吹いた時が意外に外が効きます。外、へー、はい、追い風 2,3 メーター、うん、だいたいあのなんですかね、向かい風の方が外が効くみたいな感じで言われますけど、意外に足は 2,3 メーター吹いた時に追い風のですね、うん、の外は出番があります。全く同じ意見です。はあ、もう荒れるとしたら、うん、そのコンディションしかないと思います。へえ。続いてはですね、福岡支部4選手に集まってもらったので、今日は福岡支部というか4人の団結力を試すゲームをしてみたいと思います。はい、さん、あるか団結力なんだ。絶対言うと思った。さあ、どうやってその団結力を証明するかというと、うんうん、題してしりとりお絵かきゲーム。気遣ってください、気遣ってください。お絵かきでしりとりをしていただきます。いや、これ絵心ない人探すだけの競技でしょ。おっしゃる通りです。いやだわこれ。それでは皆様お手元にスケッチブックとペンをご用意いただきたいと思います。これ嫌やわ。いや、元志選手が一番顔を覆ってましたからね。じゃあ僕は元志くんにこれを捧げます。いいですか。はい、こちらです。言わないでよ。ドン。いや、うまい、うまい、これはうますぎる。わかりますよね。よーい、はい、スタート。もうこんなもんはもうパッと見りゃ、まあね、あれか。もう自分で描いた絵に関して笑ってますからね、元志さん。ひどいんでしょうね。マジで。終了。1分経ちました。時間です。あ、やばい、これは本当に恥ずかしい。それでは、いやいや、画面に描いた絵を出していただきたいと思います。どうぞ。いいですか。物は言わないでくださいよ。はい。おお。おお。めっちゃわかる。あ、うま。確かに。うま。うまい。西山さん、じゃあカウントダウンいきます。三、二、一、スタート。いやー、なんか元志選手にダッサい絵とか描いてほしかったんですけどね。意外にシュッとしてましたね。結構ひどかったでしょ今。いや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 。え、全然わかりましたよあれは。全然大丈夫でした。めちゃくちゃわかりました。だって小野選手どうでした。うまかったですね。西山選手が描いた、元志くんからの絵のしりとりがこちらになります。どうぞ。
何これ分かんないでしょ。恥ずかしいなってきた。少しなら分かる。お前なら分かる。ちょっと待って、はちょっと何え、ちょ、兄ちゃんの、兄ちゃんの名字。お兄ちゃんの絵が、じゃあ僕のから辿ってください。はい、うんうん、ここから、これから、これ3文字です、これ。はいはいはい。これが3文字、はい、そしてお兄ちゃんがこれ。うんうん、で、そこから、何これチリトリになってる。じゃあカウントダウンいきます。ある意味なある意味よ。5、4、3、2、1スタート。頑張れ、ひとし選手。 何ある意味って。いや、分かる。俺分かった。あ、来た。タカヒロ、俺分かった。うそ、分かった。いや、でもそういうこと。そういうこと。そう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 、モトさん、多分そうや。そういうことね。どうや。ちょっと A 出しといてください。 A は A 出して。うん、篠崎はそう、モトさんも分かるわ、多分。あ、分かった。A は分からん。ただひとし君がまだちょっともじったやつね。そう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 、もどりさん参考。あ、分かった分かった。ヒントが出た。ヒント、なんとなくいけるでしょこれ。あ、いやいや、分かったらもう多分そうや。たださっきもどり選手が描いた絵が2文字なのか3文字なのか。3文字かな。え、誰ですか。もどり選手が描いたのは3文字。3文字以外にあるんですか。他に3文字じゃなかったら俺これ違うよ。いろいろ混乱を今招いてますけど。ごめんなさい。時間です。終了。ちょっと待って、俺もうやばい。やばい。さあ、これお出しいただきましょう。あらら、あ、いいんですか。はい、はい、あ、でもこれはわかるよ。うん、絵はわかる。絵としては上手ですね。ちょっともう一回じゃ絵出してもらいましょうか。はいはい、どういうこと？俺も全然分かってない。本当に。これからの伝わってないわ。いや、でも、モトさん、モトさん、ある意味これいけるよ。いける？途中で切れば。いや、そうよ。うん。で、モトさん、続きがあるやつやろ？そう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 。ね、これは何？モトさん、すごいよ、やっぱ。あ、分かった。さあ、それでは小野聖奈選手、参りたいと思います。カウントダウン、5、見しとこうか。4、3、2、1、スタート。これ意外に面白くなってきた。これ意外にいけてます。本当ですか。近くなるんじゃない。繋がってるよね、ちゃんと。繋がってる。繋がってるけど、高博が言いたいことは違うっていうことやね。もう何言ってるかさっぱり分かんない。いや、これが団結力ですよ、まさに。私たちには分からない。時間です。終了。それでは小野さん、お出しいただきたいと思います。どうぞ。はい。ああ、いやいや、ここはわかる。ここのつながりはわかる。これ、あれ、モトシ選手がなんか首かしげてるよ。あれ、なんかそれたか、これ。あら、なんか締まってるよ。答え合わせいってみましょうか。それでは、はい、ウイチさんから。これはもう皆さんすぐ分かると思いますね。今回のボートレースアシアのアシムです、はい、このムーを受けて本吉君の絵はもうもちろんこちらですね。答えはムカデですよ。そうですよね。ムカデです。ムカデ、うん、で、ただで、で本吉さん、ねえ本吉さん、意外に分かるよね。ひとしは多分最初の区切りのところで終わってしまっとるってことやろ。そういうこと、モトシさん。正解。続きがあるんだろ。そうそうそう。俺がしりとりそれ繋がってたら、うん、最後は俺うだと思うんだけど。あ、分かった。いや、今このひとし君来てる。耳ヒントか。そう。デビル、ウリュウ、マサヨシ、デビルや。デビルや。デビルはもちろん。ひとし君には伝わってないんですよね。いや伝わりましたよ。いや、それ今じゃないですか。あ、デビルで、デビルと思ったんですけど、ルで終わったんですよ、ひとしは。あ、で、なるほど。ひとしが描いたやつはルビー。そうなんだけど、そうなんで、せいなが指輪で輪で取ったんですよ。ルビーの指輪。の指輪です。あ、すごっ。え、本当にそうと思って書いたけど。いや、僕はひとし君は指輪を書いたんだと思ったんで、そう思った。あ、
多分全然ありますよね、あの有名な、なんか寺尾明さんね、歌がありますあります、ルビーの指輪を書いたんですけど、本当に深い、すごっ、じゃあもうデビルだっていう風に分かったんですか。もう逆にそれしか分かんなかったです。ウリュウさんとは分からない。お前デビルと言ったら何や、続いてくるのが知りません。おー裏切った、いつも言ってるのに裏切った言ってないっすよ、裏切った、だって水飲んでる。そもそもあのデビルウリュウが置いてきぼりなんですけど、そうやって呼ばれてるんですか、うん、はい、デビルウリュウの。いやもうほんと、あ の飲まなったら正義のヒーローなんです、うんうんうん、飲んだらもうデビル正義ですもん、僕に厳しいんですもん。私セント君かと思った、はい、セント君もっと枝じゃない、さっきの元さんの2文字か3文字かといい、セント君といい、しりとりの意味分かってます。ムカデがどうやって2文字に省略できるんだろうと思ってね、虫かなと思ったんですよね。あ、一番混乱してたのは高尾さんでした、申し訳ございません。何なんだろう、ね、この4人は団結してました。いやすごいですよ、ちょっともう一度絵見せていただけますか、皆さんの絵、アシム、そして元吉くんのムカデ、そこから西山くんのデビルで止まって、で仁志くんがルビーの指輪で、小野選手最後に声に出して言ってください。ワニいやーうまい、コンプリートきましたね、すごい、すごい、やっぱ仲いいですよ。いや仲いい。いや本当に皆さん、はい、福岡支部の団結力がね、はい、ちゃんとここにね、ウリュウ選手のこともちゃんと受け入れて。そうですよ。いや魂が。やっぱ尊敬する先輩ですから。うん。うん、いや本当にいいことでした。さあというわけで、あっという間にですね、はい、時間となってしまいました、はい、最後にですね、皆さんにキュンポーズをお願いしたいと思います。はい。これはこのまま、何、こう、いやもうこう、でもこれかな、どうやってやるんですか。こう、大野さん笑いすぎだから、ちょっとキュンが変なとこに入ってる人が一人いる、変なとこに入ってる、こう、はい、そうそれでは皆さん福岡にキュンでーす。2人ぐらい鼻に刺さっとるけど、ちょっとね、でも鼻に入れてもなんでこんなに違うんだろう。ねえ、鼻に入れてかっこいい人と面白い人がいましたけども、番組はいよいよ大詰めなので、お一方ずつファンの方へメッセージを、お願いしたいと思っております。それでは当番順でね、まずは、篠崎元志選手からお願いいたします。はい、地元のオーシャンカップですので、まあ、精一杯いい結果残せるように頑張りますんで、本場の方にぜひ足を運んでいただいて、ご声援よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。続いて西山選手お願いします。オーシャンカップ頑張ります。あなたのハットにまくり刺し決まった、ありがとうございま す, ございます。それでは篠崎仁志選手お願いします。やりにくそう。みんなで盛り上げたいと思います。順番が悪かったね、順番がね、はい、それでは最後小野聖奈選手に締めていただきたいと思います。お願いします。お嬢、はい、西山さんに癒してもらいながら精一杯頑張りたいと思います。素晴らしい、あ、キュンポーズまでいただきましたね、ありがとうございます。いや本当に今日は貴重な時間、皆さんありがとうございました。はい、ありがとうございました。ぜひですね、4月20日から始まるオーシャンカップ、皆さんの好レースを期待したいと思いますので ね、 そうですね、はい、ぜひ西山選手に癒されて福岡支部みんなで頑張っていただきたいと思います。はい、ありがとうございました。さようなら。さようなら。デビル正義。SG 第26回オーシャンカップ開催中。第1レースから第12レースまで、ボートレース芦屋公式 YouTube チャンネルで予想会を生配信。MC は長島智博。ゲストにトム・ブラウン、ドブロック、おかずクラブなどの人気芸人のほか、最終日には坂上忍も登場。また電話投票キャンペーンやウェブキャンペーン等も実施します。詳細は特設サイトをご覧ください。